はい、本日はですね、こちらノースフェイスの手袋を紹介していきたいなというふうに思います。で、正式名称が E-Chip Wind Stopper Globe やったっけな、そんな感じの名前になってるかなと、まあ下に出てるでしょうねっていう感じになってるんですが、これがですね、僕がもうめちゃくちゃ冬になったら愛用してるっていう、まあ、手袋になってて、でこれがね、もう5年、いや6年かなぐらい使ってる手袋で、で、まあもちろんこれいいんですけど、まあそれやったらちょっと最新バージョンもまあ一応購入して、まあこれのどっかアップデートしてるかもしれんなと思ったんで、まあ、これも一応購入して、まあ、これの良さとかを伝えていこうということと、逆にまあ使ってて、まあ、微妙やったところとかもあったりするので、まあ、お話していくということにはなるんですけど、これですね、ノースフェイスって手袋結構いっぱいあるんですよね。 E-Chip Globe って言ってたりとか、ヌプシとかなんかいろいろ何個かあったりして、結構どれ買ったらいいみたいな感じになってても、手袋に金かけんのはなー言うて、結局なんかよく分からへんの買ってるみたいな感じってあると思うんですね。で、僕これ買った時もよく分からへんけど、店員さんにどれがもういいんすかって言ったら、これが一番いいっすよって言ったら、じゃあそれ買いますわ言って、それぐらいの気持ちで買ったんですけど、結局多分、一番これが何て言うんですか、万人受けするんですよね。で、それ以外の E-Chip Globe って言って、一番何ですか、値段が安い、これにそっくりなやつがあるんですよ。これ何が違うのってなってくると、これより大体3000円ぐらい安いんですよね。これが8000円ぐらいなんですけど、3000円ぐらい、5000円台ぐらいで買えるやつ、定価であるんですけど、その E-Chip Globe はただの布なんですよ。で、それがもちろんいいっていう方もいらっしゃるんですけど、ただの布に5000円か、じゃあユニクロ行こうかとか、じゃあ GU 行きますせとか、じゃあ僕 H&M 行きますってなってくると思うんですけど、やっぱこのオースフェイスである以上、やっぱ機能は多分必要やと思うんですよね。で、そういう方が多いと思うので、まあそういう方が特に見ていただければいいかなというふうには思うんですけども、まあ、この手袋、結構まあ8000円の割には良いんちゃうかなというふうには思いますので、まあ、その辺の紹介をざっとしていきたいなというふうには思います。ということで、まあ今日の流れとしてはですね、まあ、これが僕5年間使ってみたやつで、これが全く同じモデルの最新バージョンということになっているので、まあ、それぞれ若干比較というか、使って良かったところもあれば、これ若干アップデートしますねみたいな話もしていきながら、次はデメリットですね。やっぱりこの手袋である以上、まあ、いくらアップデートしたかってデメリットあるんですよ。だからまあそこ話して、でその次には、おすすめの人ですね、こういう方にはおすすめやけど、逆にこういう方には向いてませんみたいな話もあるんで、それをして、で最後にサイズ感ということで、手袋にお前さんのもサイズ感なんかあるんかって言ったら、あるんですよね。僕これ今回違うサイズ買ったりしてるので、まあ、その辺のお話とかをざっくりしていきながらお話していこうかなというふうに思いますので、早速特徴というか、そうですね、特徴から話していこうと思います。で、最初に言ったみたいに、これE-Chip Globeとの大きな違いっていうのが、もうこれがですね、防風生地を使ってるってことなんですね。で、これ防風生地使ってるって何かっていうと、やっぱり手袋って普通に布1枚でかましてるだけだったら、めちゃくちゃ風吹いたら寒いじゃないですか。で、特に冬場の1月2月のあのキーンというぐらいの風の冷たさって、もう指先凍るぐらい、僕特に冷え性なんでダメなんですよね。だからその5000円の E-Chip Globe とこの8000円の E-Chip Wind Stopper、 Wind Stopper E-Chip やったっけな、まあそういう Wind Stopper って何かって言ったら、要はウィンド、風を止めるっていう生地を使ってるんですよ。なので、いくら寒い風がもう突風のように吹いたとしても、しっかり風をパンって止めてくれるんですよね。だからその機能に3000円の価値がめちゃくちゃあるやんっていうんやったら、多分このウィンドストッパーはめっちゃありなんですけど、そんなに3000円払うんやったら俺二重に軍手するわっていう方には多分向いてないと思うんですよね。まあ、なのでこの手袋の一番の特徴としてはですね、まあ僕が特にお勧めする理由としては、やっぱり防風性なんですよね。で、防風性が何があるかというと、実際つけてみましょうか。すいません、多分アップしてもらったらめっちゃ毛玉ついてると思うんですけど、その辺はお許しくださいね。一応これ全部が防風っていうわけじゃなくて、この手のひら、今見てもらってる手のひらの方は防風じゃないんですよ。だからここに関しては全然風とか入ってくるんですけど、逆にこっちが外側手の甲だけ防風なんですよ。で、これなんでこんなことになってるかっていうと、やっぱり風を受けるのって自転車とかやったら特にそうなんですけど、こうパッて握ったりする時って、ここやっぱ風を受けると思うんですよね。で、その時にしっかりここの風を守られてるっていうのは、これをさって外して、恋人とのデートに間に合った時にお待たせって言って手を出した瞬間に、やっぱり冷えてへん。これは結構でかいんちゃうかなというふうに思いますし、ちょっと彼女の髪の毛にゴミなんかつり上げピュって取った時に、めちゃくちゃ冷たかったら、ちょっと冷たくやめてやって言われるんですけど、あったかい手なんで、 ありがとうキュンってなると思うので、まあ、そういった時にも使えるっていうウィンドストッパーが採用されてるので、完全にここが防風であるということになってます。まあ、ただ全面防風じゃないんで、完全に風入ってこうへんのと言われると、やっぱりこんなことしてたりしたら全然風感じるんですよ。寒ってなるんですけど、まあ
まあ、自転車の時の特にここが当たる感じっていうのはないので、まあ、その辺はまあ、後々でも言うんですけど、おすすめの人自転車とかは結構いいんちゃうかなというふうに思いますし、逆にバイクはやめた方がいいと思うんですよね。まあ、それも後々喋るんですけど、まあ、とにかく防風であるということにはなってるっていうところなんですけど、これですね、よく服とか見てはる方とかやったら、ここにゴアウィンドウストッパーって書いてるんですね。で、新しい方に関してはゴアテックスって書いてるんですよ。こんな、じゃあこれ雨でもいけんちゃうんと思ったりするんですけど、これ残念ながら雨は無理なんですよね。で、ゴアテックスといえども雨の対応のタイプと雨が対応のタイプじゃない2種類があるんですけど、これ今回にこっちに関しては雨対応してないバージョンなんですよね。なので大雨とか降ってきたりしたら、いくら風は通さへんとしても、こっちの手の甲ですら雨は通してくるんですよ。だからどっちかでも雨はびっちょり通してくるし、雪とかだからスノーボードとかで使うっていうのはまあ無理なんですけど、まあ日常の外で活動して雨が降らへん時とかやったら、こういうのが対応できるっていう、まあゴアウィンドストッパーが使ってるっていうのが、まあ僕がこれの手袋の中で一番の特徴かなと思うんですけど、まあそういった特徴があるということになってて、で次の特徴としてはですね、タッチパネルの対応になってるということになってるんですが、以前までのこれ僕が使ってるのって2016年か2017年モデルなんですよ。だから結構古いんですけど、その時はねこの親指人差し指中指だけやったんですけど、この新しい方のモデルになってから5本の指全部がタッチパネルになってるんですよ。だからまあこの辺は時代とともに進化してる、同じ手袋なんですけどしっかり5本の指でも対応してくれてるというところで、ああいいなっていうことにはなってるんですが、これね古い方のやつも見てもらったら分かるんですけど、やっぱ手袋ってちょっと汚れたりとかちょっと使ったら洗濯するじゃないですか。で特に手っていろんなとこ触ったり、自転車もハンドルとか触ったりするから、まあ、僕としてはこうあんま綺麗なもんじゃないっていう感じなんですよね。だからすぐにこう洗濯したりとかすぐ洗うんですけど、ってなってくるともう毛玉結構できてくるんですよね。まあ特にこれ5年か6年使ってるからっていうのもあるんですけど、毛玉が結構できてきて、正直もう2年目ぐらいからもうタッチパネルは反応してないんですよ。だからスマホ対応やとかなんやかんや言いながらですね、もうこれに関してはもう全く動かないんですよね。だからもうスマホ対応してない手袋やと僕は思い込んで使ってるんですよ。まあ、なので他の手袋でもほんま使わないんで、これしか使わないんでわからないんですけど、他の手袋でもよくタッチパネル対応ですとかってあるじゃないですか。そういうのとかでも洗っていけばこういう風に使えんくなるんかどうかわからないんですけど、まあ、これも同じようにもう全く反応しませんよということになってて、これはタッチパネルはもう対応してないもんやと思って僕は使ってるんですが、一応最初1年目ぐらいまでは全然対応しました。ちょっと動いてるな。でも戻そうと思ったら戻らないんですよね。まあ、そういった感じになってるということになってて、まあこのまま、ヌーベスタイルでお送りしたいなというふうには思うんですが、次の特徴としてはですね、手の動きが、手が動きやすいということになってるんですけども、こういった手袋とかって結構ゴワゴワしてる本格的な手袋のやつで、あったかいけど動かしにくいってあるじゃないですか。でこれに関してはほんま生地1枚しかないんですよね。で生地1枚しかないくせにちゃんと防風になってるということで、まあもう自由自在に動くんですよ。だからほんまこれつけてたまま別に車の運転とかもやろうと思ったら全然できるし、これつけたままヌーベスタイルを楽しみたいっていう先生なんかは黒板の前立ってもらえれば普通に授業もできるんちゃうかなというふうに思うので、まあほんま布一枚なんで、変にダウンとか入ってるやつはもちろんあったかいのはあったかいんですけど、スキーのグローブなんかもこうあったかいけど動かしづらいじゃないですか。あんな感じで、まあそういうのとはまた違うので、まあ、本当にこう動かしやすいので、まあ、日常的な手袋じゃないかなということにはなっていってるっていうのが、まあ、大体特徴なんですよね。で次にじゃあ使ってデメリットというのはこれ3点あるので、ここをお話していきたいなというふうに思うんですが、まずそれが何かというと、まず一つ暖かくないんですよ。でこれどういうことかというとですね、一番最初に言ったみたいに確かに風はしっかり通らないですよね。まあ思ってくれるけど、風が通らないことと暖かいことはまた別の問題じゃないですか。暖かいというのはホカホカしてダウンとか入れてたりとかフリースやったりしたら暖かいと思うんですけど、こっちに関してはもう完全に風は通さへんっていうだけなんで、じゃあ別に暖かいかって言われたら暖かくはないんですよ。まあ、なので分かりやすく言うと、暖房ついてない部屋にいてるみたいな。だから窓は完全閉めてるから風は入ってこえへんけど、じゃあその部屋あったかいって言われたらあったかくはないみたいな、風は入ってこえへんけどっていう感じなんですよね。で逆に中綿入ってるやつとか言うたらフリースの手袋とかってあったかいじゃないですか。でそれは部屋で例えるならもう暖房ガンガンにしてるみたいな、それはあったかいじゃないですか。まあ、そんな感じで僕よく部屋で例えるんですけど、まあ、そんな感じで、まあ、これに関してはちゃんと窓は閉めてくれてるけど全然暖房器具をつけてる状態ではないので暖かくはない。まあ、なのでこれずっと教員時代からつけたんですけど、周りの先生とかにそれあったかいって聞かれて、あったかくはないみたいな、風は通らへんけど暖かいって聞かれたらあったかくはないっていうちょっとめんどくさい回答がしてたんですけど、まあ、そういったところが一つデメリットであって、で次に、まあ、さっきもちらっと言ったんですけど、タッチ素
操作がもう反応しないんですよね。だからこれはもうタッチパネル対応という、まあ、僕の場合はですけどタッチパネル対応と思ってないので、まあ、どうしても洗うとここは劣化していってしまうということになってます。まあ、ちなみにタッチパネル対応するために僕これは6年前に買った時に結構ちっちゃいサイズ買ってるんですよね。だからサイズ的な問題っていうのは絶対ないはずなんですよ。この余ってるとかも全くないので、もう全然1年目は全然触れたんですけど、まあこれはもう単純にこの辺が摩耗していって劣化しただけなんやろなということで、まあその辺がまあタッチパネルはもう対応はちょっと洗っていくと劣化とともにもうちょっと対応せんくなってきますせということになってたりとか、次の特徴としてはですね、この手首のとこの入り口が一応ポリウレタンとか入ってるんで伸びるんですよ。ビヨンって伸びるけども結構細めなんですよね。だからこの手の甲の部分ですかね、ここを通る時っていうのが結構なんていうんですか、こうキュッて入れてあげやなあかんのですよ。だから比較的手の横幅がある人っていうのはあのサイズがちょっと難しいんちゃうかなというふうに思いますので、全体的にちょっと細い感じっていうふうにイメージしてもらったらいいんかなというところから、まあちょっとデメリットになってくるんかなと思います。よく手袋とかやったらこの入れてからベルトでこうギュッて、あの野球 あのバッティング手袋みたいな感じでこうキュッてサイズ絞るタイプのやつやったらあんまりサイズって気にせんとつけれると思うんですけど、これに関してはここが伸びたり縮んだりするタイプのやつなんで、もともとのこの規格自体が結構ちっちゃめになってるのは縛らへんじゃないですか。だから結構細身になってるんですよね。そういうところがあの人によったらつけづらい人もいてるんちゃうかなというところがデメリットかなと思います。では次はですね、おすすめの人はどういう人がおすすめなんかっていうところをお話していきたいなというふうに思うんですけど、おすすめの人はですね、さっき言ってたみたいにやっぱり自転車に乗る方なんかはもうこれめちゃくちゃ使えると思うんですよね。で特に僕なんかここ数年結構自転車乗ることが多いんですよ。だからもう冬になったらほぼ毎日のように使ってますし、で逆に以前はですね、どっちかって言ったら歩き、もう本当に冬の手袋といえばこれみたいな感じでダウンジャケット着てこれつけて仕事場に行くみたいな、電車乗って行くみたいな感じになって、まあもちろんこの時はスマホも使えるじゃないですか。これは新しいやつなんですけど、これは全然使えそうですね。ああ使える、やっぱり使える、ああ反応してますね完全に。はい、ということなんで、まあ、あの通勤とかあと通学とかで朝晩冷えるっていう方なんかにはこれパッてつけてもらえればもう風が全然入ってこないんで、まあ、そういった方にもおすすめやし、まあ、自転車の方ももう絶対おすすめじゃないですか。でおすすめやなというふうには思うんですけども、バイクの方はねやっぱりちょっとこれだと寒いんですよね。さっき言ったみたいにこっち側に関しては手の甲に関しては防風やけども、ここに関しては防風ではないので、もっとよりこの中綿が入っててさらに風をシャットダウンしてくれるような手袋の方がいいと思うんですよ。スキーの手袋であったりとか、そういうこうなんていうの、登山の手袋みたいなボワボワしてるような手袋の方がバイクはいいと思うんですけど、まあ、自転車とか普通に歩くだけとかやったら全然これだけでもいいんかなというふうに思ってて、僕自身も普段の着用はこんな感じで着用しておりますということになってますね。でまあそれ以外にやったらやっぱりスーツとか普段着られる方はもう革のあのデンツとかあるじゃないですか。やっぱそういういい革のグローブつけはる方がやっぱかっこいいと思うんですよ。007みたいな感じで。だからまあこれアウトドアなんで、まあやっぱり私服とか似合わせるんやったらいいと思いますし、まあ、それこそアウトドアのアウターとか批判にやったらもう絶対ハマるじゃないですか。こんな感じはそういった方にはおすすめかなというふうには思います。ということで最後はサイズ感に行きたいんですが、これサイズ感が難しいんですよね。というのも僕自身が結構こう手大きいんですよ。で僕ですね、中学とかの時はですね背がちっちゃくて、もう前から生理自体2番目とかぐらいの感じでめっちゃ背がちっちゃかったんですけど、手と足だけ大きかったんですよ。だから野球の時によく言われてたのが、お前ミッキーマウスのミッキーみたいなって言われてて、手と足だけ大きかった、でも背ちっちゃいみたいな感じでバランス取れてないってことだったんですけど、まあ今はありがたいことに身長もついてきてくれたおかげで、まあ手が大きくてもあんまそんな感じはしないんですが、あのほんまどれが大きいかって言ったらバスケットボールこうやって掴めるんですよね。でバスケットボールこうやって掴める人ってまあまあ大きいじゃないですか。でやけど僕前回5年6年前に買った時は M サイズにしたんですよね。でこれは何でかっていうと、やっぱりノースフェイスの店員さんとも M と L 両方とも着用してて、まあ1回じゃあつけてみましょうか。左手を M サイズを着用して、右手を L サイズ、新しい方を着用するという感じにしたら、正直つけてる感じはね、やっぱ古い方が馴染んでるんですよ。この手の感じに馴染んでるからつけやすいし動かしやすいんですよね。こっち新しい方が大きいんですけど、やっぱ馴染んでないからちょっと動かしづらさはあったりはするんですけども、やっぱりね最終的に伸びたりするんで、伸びた時のこと考えるとちょっときついぐらいの方がいいでって 5,6 年前には言われたんで、こっちよかったんですよ。でバスケットボール掴めるぐらいで M サイズって言ったら結構ちっちゃいと思うんですよね。僕絶対 L か XL やなと思って行ったら、いや M でいけると思うって言われたんで M 買ったんですけど、今となっては全然、あ確かに M でもいけたなっていう感じで全くゆとりないんですよ。もうぴったりっていうサイズ感になってるんでいいんですけど、たださっきも言ったみたいにこの手のこの手首のとこのフリースが結構狭いんですよね。なので、まあ、ちょっと手の横幅が
大きい人、僕縦は大きいんですけど横幅そんな大きないんで、横幅大きい方はやっぱりサイズは L とかの方がいいと思いますし、それですらもここ結構ちっちゃいんですよね。だから使っていくうちにちょっとずつ広がってはいくんですけど、最初なんかめちゃくちゃこうギュッてちっちゃなってるんで、あんまり小さいサイズにしちゃうとそもそも入り口がもう入らへんっていうこともあったりはすると思うので、まあ、僕に関してはちょっと横幅がこう僕みたいに狭い方なんかはサイズを落としてもいいと思うんですけど、もう横幅が大きいとかもう手の骨が太いとかっていう方、骨太い系の人とかはやっぱりサイズを上げていった方が多分これは結構入りづらいんかなというふうに思いますし、まあ、そういう方はもうそのバッティング手袋タイプのビリッてやるやつもノースウェイスにあったりするんで、まあ、そういうやつの方が間違いはないんじゃないかなというふうには思うんですが、まあ、ちょっとずつこうアップデートしますね。ちょっと違い見ていきましょうか。一応手のひらの方が新しい方っていうのがこうイボイボな感じになって、こう滑り止めですね、多分こうグリップとか掴む時やから、まあ、自転車とか、まあ、そういった時なんかにこう滑りにくくなってたりするんですけど、まあ、古い方も一応滑り止めあるんですけど、このランダムになんていうのかな、小石みたいなのがこうつけてあるんですけど、まあ、もちろんこれでも全然滑らへんかって、まあ、同じように中、親指人差し指中指のところについてあって、逆に薬指小指のところには何もないような感じになってて、小指のところに E チップって入ってますね。これは両方とも入ってるということになってて、手の甲の方をじゃあ逆にパッて見ていくと、古い方に関しては手の甲ど真ん中にノースウェイスってロゴが、外向きについてるというのかなっていう感じになってて、新しい方に関しては自分の方に向いてノースフェイスというロゴがついてるということになってるんですが、この生地のパターンも若干変わってますね。切り替えのパターンというか生地の貼り合わせ のやり方っていうのも若干変わってたりするので、多分より手の甲を動かしやすくするためにはこっちの方がいいってことなんでしょうね。まあ、そんなんがあったりとか、あとウィンドストッパーっていうのが、もうちょっと古い方、2005、6年前から使ってる方に関してはもうちょっとゴアウィンドウのゴアの RE がちょっと取れちゃってるんですけど、まあ、これはもうずっと選択肢使ってるんでこんだけ古くなってるということになってたりだとか、あとはまあ新しい方に関してはちょっと違うところにまたついてたりするんで、この辺は変更点にはなってるんですけど、まあ、基本的には防風で、作られてて、なおかつ裏の生地もあんま変わってないんで、おそらく、まあ、そんなに違いというか変化はないとは思うんですけど、こういったグローブという感じにはなってます。でちなみにですね、僕自身がこの古い方の手袋はもう3年ぐらい使ったらもう穴開いたんですよね。で穴開いたんですけど、それは生地が破れたんじゃなくて縫製がほつれてきて穴開いたっていうことがあったりしたんですけど、それはノースウェイスの店舗に持っていったら生地が穴開いてないんで縫製が問題だだけなんで、これは無料で修理できますよということで、無料で1ヶ月ぐらい多分預けたと思うんですけど、3月ぐらいに預けて4月ぐらいに帰ってきたっていう感じではあったりしたんで、もちろん手袋も修理を受け付けてくれるというのがこちらのウィンドストッパー E チップグローブということになっておりますね。はい、なので、まあ、サイズもし迷われてる方は特にこう横幅を気にされた方がこのグローブの場合はいいんじゃないかなというふうには思いますので、まあ、ちょっと、今年の冬に手袋を探しててんっていう方なんかにはまあいいんじゃないかなと思います。まあ、またねスーツとかで合わせるってなってくるとちょっと違うやつになってくるかなと思うんで、まあ、またそんなも紹介しようかなと思ったりしてるんですけど、まあ、とりあえず今回は、ここ5、6年ずっと使ってる、ノースウェイスのウィンドストッパー E チップグローブを紹介してみたという動画になってます。また別動画でお会いしましょう。ありがとうございました。